んちゃということで今日はブリヂストンさんのエグゼスポーツが入荷してきましたので見ていただこうと思います。でですよ皆さん、悲しいお知らせがあるんですが、実はめっちゃ太りました。まあ、昨今のまあこういった事情の中でですね、まあ、家でご飯食べようみたいな感じになってるじゃないですか。酒飲んで飯食って寝るとか繰り返し、またこういう時に限って運動もしないじゃないですか。そしたらなぜか太ってしまったんですよ。おお2年ぐらい前にお昼ご飯を食べないというダイエットで75まで行ってたんですが、多分今85ぐらいになってんのかな。もう怖くて、本当怖くて体重計乗れないんですよね。ですよ、まあ、ここからですよ。僕最近 TikTok やってるんですけど、お待ちしております、あのフォローですね。そこでですよ、女性の方とかがああいうのでこう部屋でできる運動みたいな、こう簡単な運動とかやってるじゃないですか。たまたまですよ、たまたまそういうのが目に入ったので、たまたまですよ、いやそういうのを好んで見てるとかじゃなくて、たまたまそういうのが目に入ってきたので、僕もちょっとこの真似してやってみようと思ってます。ちょっとここからですよ、ここから僕の逆転劇が始まりますから、今から頑張って痩せていこうと思います。あと2ヶ月ぐらいすると、まあいつも通りならジャイアントさんとかがですね、2021年モデルとか発表してくる時期ですから、もうその時ブクブクしてですね、ああいうこう再生数上がるやつ撮ってた情けないからですね、ちょっとここからシュッとした僕もお見せしたいと思います。まあこんなどうでもいいオープニングトークなんですけど、許してください。でですよ、今日ご紹介するエグゼスポーツは新しく発売されたモデルなんですけどね、2020年モデルとして、まあ、ブリヂストンさんの今こういったクロスバイク風自転車といえばやはり TB1 があって、まあ、その TB1 がやっぱり好調なんですよね。ということで、まあ、TB1 ほど装備良くなくてもいいってちょっとした、もうちょっとしたぐらいの方を狙ったモデルということになってます。フレームがアルミですね、ワンサイズになってます。ちょっと丸みを帯びた上パイプと、まあ、ここにブリヂストンって入ってますね、まあ、かっこいいフレームになってます。151センチの方から乗れるということになってますね。まあ、TB1 の下ということであれば、もうちょっとこだわってほしかっただなという気がせんでもないですね。でフロントフォークが鉄になってます。重量が15キロということなんで、まあルック車ということを考えれば標準ですけど、アルミフレームならもうちょっと軽くなってよかったんじゃないかなっていう気がするのは僕だけでしょうか。でまあクランクがプロホイールさんのやつですね、1枚になってます。アルミですね、長さが165ということになってます。シフターがシマノさんと、リアディレイラーもシマノさん、ターニーですね。で、ギアが6枚になってます。14丁から28丁までですね。で、前が42丁の1枚なので、1×6 で6段切り替えということになってます。と、これですね、チェーンもステンガードチェーン、サビに強いチェーンになってます。まあ、こういったのもですね、嬉しいですね。もうちょっと赤サビするとかっこ悪いし、あとですね、まあ、昔みたいに油があんまいらないんですよ。軽く塗って拭いとけば隙間につきこう油刺す必要もないっていうチェーンなんで、まあ、こういうの結構嬉しいと思います。ブレーキは前がシングルピボットブレーキと、後ろは世界の島野さんのローラーブレーキということになってます。まあ、前後ともですね、ブレーキのワイヤーはステンレスになってるんですよ。まあ、こういったこだわりはですね、まあ、さすがブリヂストンさんですよね。まあ、買いやすいクロスバイクを作るって言っても、こういったちょっと細かいところはこだわってる感があります。泥除けはポリカーボネートですね。これプラスチックじゃないです。ポリカーボネート。割れにくいやつがちゃんと使ってあります。しっかりした長さがあるので、まあ、雨とかですね、十分避けてくれる。少々の雨ならですね、まあ、自転車で通わないといけないっていう方には、こういったのが嬉しいですよね。サドルはちょっとふわふわした形なんですが、まあ、スポーティーな形も十分に保ってます。シュッとしながら後ろはちょっと柔らかいっていう感じのサドルですね。アルミのリムにスポーク鉄ですね。前が14番、後ろが13番ということで、後ろがちょっと太いスポークになってます。タイヤはブリヂストンさんのタフロードですね。久しぶりに聞きましたね、タフロード。耐久性のいいタイヤなので、まあ、月に1回ですね、空気の増し入れしていただければ、まあ、パンクとかの
心配もあんまりないいいタイヤがついてますね。肩スタンドが標準装備。そしてですね、ライトもバッテリー、単三電池2本で動くライトが標準装備されています。いろいろですね、ね、自転車買ってパーツ選ぶのも面倒っていう方には、まあ、こういったところが嬉しいと思います。そしてですね、鍵が標準装備でついています。鍵をかけていて盗難にあった場合は、メーカーが3年間保証しますっていう盗難の保証もついてますから、しっかり鍵をかけて自転車を守っといてください。で、鍵を3本提出してくださいというお約束ごとですね。それさえ守ればメーカーが自転車を保証してくれます。その他細かい条件については買うときまたはメーカーのホームページでご確認をお願いします。買いやすいモデルにしたかったんでしょうね。まあパーツところどころですね。まあこういったのも結構安めのやつ使ってると思うんですが、まあシフター、この島野さんのこの形のシフター、下野さんもまだこういうの作ってたんだなってこう改めて思いましたね。で、こちらの商品オプションも充実してます。前のカゴ、キャリア、あと両立スタンドに変更なんかもできるようになってますので、自分の好きな形にカスタマイズして乗ってください。以上のように見てきましたエグゼスポーツですね。価格が、まあ、想定価格で 36,800円ということになってます。まあ、ブリヂストンさんの、まあ、この形で盗難の保証ついててっていうのはやっぱ結構買いやすい部類になってくるかと思います。まあ、TB1 ほどじゃなくてもいいっていう方面白いんじゃないでしょうか。まあ、ただ何度も TB1 の下 TB1 の下と言ってますが、もうちょっとこだわりが欲しかったなという気もせんでもないですよね。これだと TB1 の下とかいうよりもシュラインの上みたいなイメージになってるんじゃないかなと思いました。こんなこと言って大丈夫なのかな。